皆さんこんばんは。スターダムのアイコン岩谷舞です。今回 IWGP が新しく新設されるということで、無事に決勝戦に上がることができました。この合同興行のメインイベント、本当にすごいカード、すごい選手、この素晴らしい興行になるであろう日に、自分たちがメインイベントで大丈夫かなとか、プレッシャーはすごいあるし、不安もすごく感じています。でも今まで通りの自分の試合をすれば大丈夫だと言い聞かせて、全力でこのベルトを取りに行きたいと思います。自分はスターダムのベルトは全部ベルトを取ったやつ、グランドスラム、あ、そうです。スターダムのベルトはグランドスラムを達成したんですけど、初代っていう名前がついた初めての初代というのは自分はまだ取ったことがないので、必ず初代チャンピオンに岩谷舞の名前を歴史に刻みたいと思います。まあ、相手がカイリ、美味しいどこ取りはさせません。ありがとうございます。ではカイリ選手お願いします。はい、世界を旅する海賊王女カイリです。この度は、初めての試み、男女合同興行、スターダムと新日本さんの合同興行の中でメインイベントを務めさせていただきますこと、そして IWGP 女子王座新設していただきましたこと、心より感謝申し上げます。私はこれまでキャリアが10年ですが、数々のメインイベント日本でもアメリカでも勤めさせてまいりましたが、正直、この興行のメインイベント一番緊張しています。それはメインイベントということもあるんですけども、今横にいる対戦相手が岩谷舞選手ということ、それが私の心をギュッとさせています。まゆさんとは5年半スターダムで苦楽を共にし、その後ちょうど5年半お互いに別々の道を歩んできました。アメリカでも数々の凄まじく強いレスラーと戦ってきましたが、私はまゆさんほど受け身のうまい選手と出会ったことはありません。受け身がうまいイコールダメージを減らせる、急所を外せる、つまり強いんです。まゆさんがゾンビレスラーと言われてるゆえんも、その受け身のうまさ、打たれ強さ、やられてもやられても立ち上がる強さから来ていると思います。ですがまゆさんがどんなにやられてもやられても立ち上がり続けるゾンビならば、私は踏まれても踏まれても起き上がり続ける雑草でいます。この試合最後どちらが勝ち名乗りを上げているか今の時点では分かりませんが、自分のすべてのこれまでのキャリアと経験してきたことすべてをまゆさんにぶつけて、ものすごい試合をして最後は立っていたいです。
はい、ありがとうございます。それでは質疑応答を受け付けたいと思います。ご質問のある方いらっしゃいますか。はい、どうぞ。カイリさんもしないですけど、その IWGP という冠に関してはどういう思いがございますか。そうですね、やっぱり IWGP、 アントニオ猪木選手が、初代設立されて、これまで本当にそうそうたる選手たちが本当に命を削ってすごい試合をして歴史をつないでつなぎ続けて、今がどんどんそのベルトの価値が高まって IWGP という名前のブランド力が高まって今になっていると思います。やはりその名前を背負わせていただくことはとてもプレッシャーであり、はい、初代ではありますけど、これまでの IWGP の歴史に恥じない戦いをして、またここの初代から新しい時代を歴史をつないでいきたいです。あと前日に上谷さんタイトルマッチ正式発表されましたけど、タイトルマッチ2連戦に関してはいかがでしょうか。そうですね、やはりピンチだと思います。まあ、ですがピンチはチャンス、もしそこで勢いをつけれればその勢いのままいけますし、これをピンチと捉えるかチャンスと捉えるかで大きく変わってくると思うので、私はチャンスに捉えたいと思います。はい、よろしいですか。他にご質問いかがですか。はい、どうぞ。お二人に伺いたいんですけども、新日本プロレスファン、サードの試合を見たことないファン方もたくさんいらっしゃると思うんですけども、新日本プロレスファンに何を見せたいかっていうのもしあれば、やっぱりこう見たことないっていうファンの方多いと思うんですけど、今まで新日本プロレスさんで提供試合とかやらさせていただいたときに、すごくそこで初めて試合を見に来てスターダムにもう初めて来ましたっていうお客さんがすごく多くて、もう本当に見てもらえたら、見てもらえる機会があれば試合でもう必ず女子プロレスってすげえなとか、スターダムって熱いな面白いなって思ってもらえる自信はあるので、堂々と自分たちが今までやってきたことを恥じないようにして堂々と試合をしたいです。なので女子プロレスを見たことない、女子プロレスなんてとか思ってる方はそのままの目線で来ていただいて試合を見ていただければ、今のスターダムの勢いとかを分かってもらえると思うので試合で見せます。私もマヤさんと同じ気持ちです。で、アメリカに所属、 WWE という団体に所属していたんですけど、やはり WWE でも男女はもともと混合なんですね。で、男子の興行の中に、男女の興行の中に女子の試合が1枠もしくは2枠しかない環境でやってきました。で、やっぱり女子レスラーそれでも絶対に負けたくないっていうか、私たちだっていい試合ができるんだっていう気持ちで、もう本当に休みも練習みんなでリングでしてましたし、メインイベント女子が勝ち取った時にはみんなで喜んだりとか、それは本当にスターダムもそうだと思います。やっぱり男女とか女性男性関係なく、本当にプロレスが私たちは大好きで愛していて、少しでもいい試合を届けたいっていう気持ちでやってるので、セミで帰らずちゃんとメインイベントまで見届けてくださいよ。頼みますよ、帰んないで。はい、お願いします。はい、ありがとうございます。他にいかがですか。よろしいですか。はい、それでは質疑応答以上とさせていただきます。お二方、ここで一旦退出いただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。